中村愛のうまコラと、先週のオークスオールフォーラブは9着、残念。でも今週はダービーですということで、私中村愛のダービーの穴発表したいと思いますが、今回は穴というよりはこの担当に注目です。でだん、1番ダノンプレミアム、2番タイムフライヤー、16番ジェネラーレウノ。この3頭に共通するのは何か分かりますか？ズバリこちらです。ででん、ロベルト。ダービーの舞台でロベルトの血が騒いでいるということで、こんなものを用意いたしました。それがこちら。ででん、過去5年お父さんやお母さんのお父さんがロベルト系だった馬ピックアップしたんですけれども、去年で言うとレイデオロとかアドミラブルがおりますが、こちらは1番2番人気ですよね。ですが2014年見てみてください。12番人気のマイネルフロストなんていう馬がいたりするので、これは大注目なんじゃないでしょうか。ということでまとめますとこんな感じです。ででん、1番ダノンプレミアムはお母さんのお父さんがインティーカブというロベルト系、そして2番タイムフライヤーはお母さんのお父さんがブライアンズタイム、16番ジェネラーウーノはお父さんがスクリーンヒーローということで、この3頭のロベルト系の馬に注目です。馬コラボ独自のコラボ指数で当たりを連発している馬コラボ、コラボ指数上位6頭の組み合わせが合言葉です。コラボ指数にお世話になっている私がレースを厳選した日曜東京4レースの結果見ていきましょう。指数1位のドリームスピリットが人気に応えて勝利。しかし3着ツインクルテソーロがノーマークで外れです。先週行われた72レースのうち、じゃーん、コラボ指数上位の馬同士の決着だったのは32レースでした。その中でも日曜新潟8レースでは3着に構想した10番人気の馬を指数5位で評価。3連単も5万円と人気2頭の組み合わせながら高配当で的中です。最大18レースの指数が無料でチェックできるこのサイトはうまコラボというんです。私がコラボ指数を使って導いたスペシャル予想ページを公開中。今週は馬コラボで3年連続的中しているダービーの指数を公開。コラボ指数を使って自分だけの穴馬を見つけちゃいましょう。皆さんぜひアクセスしてください。以上、中村愛の馬コラボでした。